こっちこっち、上ですよ上。皆さん、アリです。本日はなんとダンロップさんとコラボの動画を撮らせていただきます。ダンロップさんのラケットを使わせていただくのとても楽しみです。あ、下で打つので今からそっちに行きたいと思います。ということで本日はダンロップさんから7月9日に出ます新作のラケットを試打させていただいて、その動画を撮影させていただきたいと思います。この後説明してもらいますよ。お楽しみに。いつの間にいつの間に山本です。あ、本日も山本さんも来てくれてます。一緒に打っていきたいと思います。お願いします。本日はダンロップさんから中村さんに来ていただいてます。よろしくお願いします。本日はあの新作の7月9日に出るラケットの紹介をしていただけるということでよろしくお願いします。はい、今回ダンロップから、バドミントンラケット、9機種、出てきます。でまず、こちらの黒い、ベースの、ラケット Z スターシリーズといいまして、ヘッドヘビー系の、パワー系のラケットのシリーズになります。もう一つが、こちらの白いベースのラケットエアロスターという、ヘッドライトとイーブン非常に振り抜きやすいシリーズの大きく2つに分かれて、9機種出していきます。今回ダンロップの、バドミントンラケットの一番大きな特徴としまして、今回3機種に搭載してます、こちらの宮崎シャフトという、日本製の非常に剛性が高いシャフトを使ってまして、それによって、非常に打ち負けない、ショットが打てるというようなところが一番の売りになります。宮崎シャフトはすごい硬いんでした。今回少し固めの設定になってます。ただ、こちらのエアロスター、まあ、ヘッドライトの、ラケットになるんですけども、こちらは女性のとかジュニアとかでも非常に使いやすいというような、まあ、コメントをいただいております。では今日はこの9本を実際に打たせていただいて使わせてもらった感想をちょっと言わせてもらいたいと思います。すいません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。このシャフトの下の部分にあの漢字で氷水霧って書いてあるんですけど、これも何か意味があるんですかね。これはですね、あのシャフトのフレックス硬さを表記してまして、氷が一番硬い、はいはいはい、で水がミディアム真ん中、はい、で霧っていうのが、しなる柔らかいというような、はいはいはい、まあ、表記してます。全部分かりやすいですね。グラムも今このちょっと種類が違いますけど、86、83、85だったら重さが、まあ、これが一番重いと、でこう見た時に硬さが氷だからこのシャフトが一番硬いということになっているんですね。そういうことですね。分かりやすいです。おう、では Z スターパワー83から使っていきたいと思います。楽しみです。お願いします。ヘッドに重さありますけど、振りやすい。ヘッドが重いです。でも重いって言っても操作しやすいです。これ上からとか気持ちよさそうですね。もう上からいっちゃっていいですか。いいんです。上からめっちゃ打ちやすいです。打球感がとても分かりやすい。気持ちよくどうですか、山本さん。はい、どうですか。握れば分かります。はい、つきやすいです。振りやすいですね。いい。上からかなり気持ちよく、気持ちいい。ヘッドに重さがあるんですけど、いい打球感でとても打ちやすいです。で、重いって言っても、あのドライブとかも操作もしやすく、上からガンガンね、打ちたい人とかにはすごいおすすめだなと。じゃあ次、この同じシリーズの88、使っていきたいと思います。結構しっかり重めですね。重さはありますけど、このシャフト硬いの好きなので、基本的に。ドライブ打ってるっていう感じがすごいします。重さがあるんです。
楽には飛んできます。先ほどと同じ打球感をしっかり感じられるので、とても上から打ちやすいです。Z スター88打たせていただいて、最初のねスマッシュガーンって当たった時はやっぱめちゃくちゃ速くいったんで、重さがある分球にもスピード乗るのかな、球に勢いが乗るのかなと、打球感がすごいしっかりしてました。ただやっぱ重さは先ほどより上がるので、この辺の操作はやっぱりこう男性向きだと思います。ただそのパワーでガンガンスマッシュしたからめちゃくちゃ気持ちいいです。 Z スター88パワーの男性におすすめです。次は Z スターコントロール78、83、88ってことで使っていきたいと思います。このコントロールっていうのはこうシュッてこのコースを狙うコントロールではなく、ゲームを操作すると操作するコントロール、コントローラー操作するという名目でこう付けられてるそうです。なのでこれを使ってゲーム操作したいと思います。誰か私の人生もコントロールしてほしいっていう話で始めましょう。はい。では Z スターコントロールの78、軽いですけど弾きコントロール良くてヘッドに重さがあるタイプを使っていきたいと思います。そして山本さんは Z スターコントロール83です。軽い、反発がすごい。動作が打ちやすい。どうですか、山本さん。自分的にはドライブが打ちやすいかなと、思います。この78すごい軽いんですけど、ヘッド重さがあるので軽い中でドライブ振りやすいです。弾きが、弾きがいい。なんちゅう弾き。弾かれる、弾かれる。軽いから全然弾かれる。軽くてヘッドに重さがとても振りやすいです。これゲームコントロールできますね。支配しちゃうぞ。あ、できますね。軽いけどヘッドに重さがあるので、あ、できますね。これからも打球感もしっかり、はい、そして反発してくるので、ラケットを軽めでヘッドに重さがある、そして反発する、コントロール。軽く打っても小さく打っても反発してくれるから、たまに強いやり操作がしやすいです。軽い、軽い。危ないな。売れちゃうぐらい軽い。軽くなると、ね、打球感が心配な方とか、こうヘッドの重さ感じにくいんじゃないって方いると思うんですけど、感じながら78でも打てます。山本さんどうでしたか、83の的にはドライブとかが打ちやすかったかなと。さっき同じ83使ったけど、83と同じグラムは一緒ですけど、こっちの方がこの辺の体周りが反発したかなと思います。上からガツガツ行きたい方はパワーこの、ね、操作しながら反発するのはこっちのラケットがおすすめかなと思います。88の重めのやつで打ってみたいと思います。もう振った感じはさっきの重さ88で一緒ですけど、こっちの方がそれこの辺の操作はしやすいかな。これも重さがしっかりありますけど反発はすごいします。さっきのよりこの辺は振りやすいんですか。おお、打ち応えはこの88の方が78よりはしっかりしてくると思います。コントロールですからね、ヘアビームダイブ。何十キロ？こういうことよ。コントロール。この Z スターコントロール78、83、88使っていました。やっぱ軽くなればなるほど操作性は上がるのと、ドライブとかプッシュとか体周りの操作すごいしやすかったです。で、その重さが上がるにつれて打球感とか伝わりやすい
のは増していきますけど、あの反発は78から88まで反発がとてもして操作しやすいラケットでした。ぜひ使ってみてください。では3種類目のエアロスタースピードの86と85を使っていきたいと思います。このラケットは振り抜きが、ね、いいという前情報をいただいておりますのでとても楽しみです。で、あとこのフレームの中にはしご状のこう構造があって面がぶれない構造になっているそうです。すごい楽しみです。振り抜きが良くて面ぶれが少ない、これ使いやすいんじゃないかと思っております。使ってみていいんですか？いいんです。いきましょう。まずはこのエアロスタースピード86から使っていきたいと思います。ヘッドが軽くてシャフトが硬いというラケットです。お願いします。さっきのモデルとカラーが全然違います。情報を聞いてるからとかじゃないですよ。面がぶれない気がします。とても情報を聞いてるからとかじゃない、率直な感想で。なんか面がしっかり、面太いんですよ。しっかりだわ。あ、狙ったところに行くイメージもすごいします。いいな、本当にね、面が安定してる。振りやすいな。自分この辺の下からの感じ、これすごい好きかも。弾きもいいし、面がすごい安定してる気がします。はい、振り抜きがいい。いいですね。あのさっきのラケットとはなんかこう感じが違くて、ラケットの重さで振ってるんじゃなくて、ラケットの振り抜き、ヘッドを走らせたスイングの振りやすさっていうのがまた違ったこう走りやすさがあると思います。いい感じですか？重いです。あ、面作りやすいですね。面職人、面職人、ミシン、面職人、ミシン、面職人、面が安定感とね、これとね、すぐ準備できるからね、するよね。ショーダブルスイングですね。ダブルスね。準備が早くなりますよね。すごい、この辺操作しやすいです。ヘッドライトと硬さもあるんで、操作性と振り抜き、めちゃくちゃいいです。とても使いやすかったです。ですです。続きまして、スピード、85g。バランスいい分。指導します。もうドライブ打っただけでわかるんですけど、シャフトが切り、ドライブ打っただけでわかるんですよ。シャフトが切り、柔らかいですね。柔らかいよね。打った感じがすごい柔らかい。今までのがこうだったの、こういう感じね。球持ちがこう柔らかく伝わります。これ女性とかもすごいいいんじゃないかな。コントロールの78もシャフトが切りだったんですけど、なんかそれよりこう、あれは軽いが先行とコントロールしやすかったんですけど、さっきのよりあのこのシャフトを感じます。シャフトがキリって感じ。クリアってもらえば、あー柔らかい。あーいいですね。楽に飛ぶ。女性とかもすごい向いてるんじゃないかなと思います。柔らかいとこ球をくれちゃうんじゃないのとかね、心配な方もいると思うんですけど、どうなんでしょう。キリを感じて打てる。またあの面の安定感もあるんで、女性とかもすごいおすすめかなと。自分もすごい使いやすかったです。ですですです。続きまして、可愛い配色のラケット、エアロスターライト82と83、勉強したこれね。シャフトはキリ
初心者の方に向けでコストとしても求めやすい価格となっていて、使いやすく購入もしやすいラケットとなっていると思います。これバランスはヘッドライトです。山本さん、そこはヘッドライトです。柔らかくて軽めで操作しやすい、これでお求めやすい価格となっているのは、後で値段は教えてもらいたいと思います。柔らかいです、軽いので最初のラケットから1本次何かいいラケットを買いたいなとか悩んでる方はとても使いやすいと思います。また今練習頑張ってる始めたばかりのジュニアのチーム、このラケットで上手くならないかい。本日はダンロップさんから発売される新作のラケットの試打をさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございました。では皆さん気になっているラケットのお値段をご紹介していただきたいと思います。よろしくお願いします。ラケットのお値段なんですけれども、 Z スターパワーの88と Z スターコントロールの88、エアロスタースピードの86、こちら宮崎シャフトというものが搭載されているモデルにつきましては2万3000円の定価になります。それ以外の Z スターシリーズ、 Z スターパワーと Z スターコントロール、あとエアロスタースピードのモデルは2万1000円の定価になります。最後に使ったエアロスターライトというシリーズはエアロスターライトの82、こちらが1万4000円の定価、エアロスターライトの83、こちらが1万2000円の定価になります。皆さんぜひ使ってみてほしいと思います。そしてなんと今回8月の31日までにお申し込みがあった方にはダンロップデビューキャンペーン、パフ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 ということで、アーリーと山本さんが着てるこのシャツをプレゼントしていただけると。必ずもらいます。申し込みを8月31日までにしていただいた方にはこのシャツがラケット同時についてくるという、なんと素晴らしいキャンペーンなんでしょう。このようなシャツになっております。で、前はこういうシャツとこういう顔になっておりますということで、このキャンペーンもやっておりますし、ラケットもとても使いやすかったので、ぜひダンロップさんのラケットを使ってみてください。コラボさせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。どうぞ。最後まで動画の方を見ていただきありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタンの方よろしくお願いします。以上、アーリーでした。